素敵な笑顔に弱いカナデシカの高いです。矯正でこんな勘違いをしていませんか？金属部分が目立つ、治療期間が長い、費用が高い、自分にも当てはまると思った人は当院のホームページを検索してみると新しい発見があると思います。日本人歯科医師が海外で活躍するための英単語をご紹介しています。今日の英単語はこちらになります。またスマホで簡単にできる矯正見積もりページを作りました。無料見積もりはこの動画の下の説明欄からご利用ください。